はい、本日はですね、メンズサンダルはこの3足だけでいいというのをご紹介していきたいなというふうに思います。いやー、とうとうね、メンズのサンダルっていうのもこの3つだけあればいいんですよね。この3つあればもうこと足りますせと、もう僕から言わせてもらったら他もいりませんでっていうのがあったりするんですけども、まあ一回見てくださいよ。僕3足しか履いてないわけじゃなくて、8足ぐらい履いた上で、あ、やっぱりこれちゃいますかと、あ、やっぱこれええですよねっていう話をしていきたいんですけど、やっぱりね、毎年夏になったらね、迷いません？どのサンダル履こうかなとか、私服にはどれ合わせたらいいんかな、いやちょっとしたジャージぐらいの時はこういうの履きづらいねんなとかって結構難しいと思うんですよね。サンダルもね、微妙に違うだけで結構 TPO 分かれるじゃないですか。ちょっと綺麗めなサンダルやなとか、ちょっとカジュアルっぽいサンダルやなとかって分かれたりするから、この一足だけあればいいと言ったらちょっと言い過ぎ、それはちょっと大きく言い過ぎでしょうって感じなんですけど、この3足あったらまあ確かに全部使い回せるかななんていうのをね、今日ご紹介していこうとは思うんですけど、やっぱりそれぞれいいとこってあるんですよね。でいいとこもあるし、まあもちろん悪いとこもあったりはするんですけど、まあ、僕が実際履いてみてよかったなっていうのをね、まあもう夏がちょっと終わりに差し掛かってはいてるんやけども、ちょっとお話しさせていただこうじゃないかということで、本日の流れとしてはですね、まず、合計8点あるのかな、1点ずつガーッとご紹介していって、まあ一言ずつ感想もね言いたいと思うんですよ。まあこれこういうサンダルですよねって、こういうのとこがちょっと気になりましたねとかっていう話していって、まずその次にいよいよ3点どれですかと、どれが一番いいんですか、この3つあればいいんですよっていうのをご紹介して、その次にその3点以外でなんで他のやつが入ってこうへんかったん、これちょっと実は微妙やったんですよと、これみんな結構いいって言う割にはなんか僕あんましっくりこうへんかったんですよねなんていうのを話させてもらって、おしまいという順番でいきたいなと思います。なのでね、まずは最初1点ずつ見ていきましょうか。では画角変えます。ではまずは視聴者さんの中で一番人気が高かったこちらビルケンのねサンダルからいきたいなと思います。このサンダルもね結構履いてるでしょ、指の跡とか結構残ってきてるし、結構履いてるは履いてるんですけど、やっぱね皆さんがおすすめするだけあって、こうファッショナブルというか私服とかにめっちゃ合わせやすい感じですよね。だからちょっと大人の方がね、こうラフにいたいんやけども、なおかつおしゃれに行きたいんやでいう時なんかはね、あ、こういうビルケンとか履きはったらええんやろなと思います。でまあ僕が履いててね気になるところというと、やっぱり長時間おると足疲れましたね。めちゃくちゃこれ足疲れるやないかと思って、やっぱガチゴチなんですよね、硬いからちょっと疲れたかなという印象はありますけど、まあこれがねまず一つ目のビルケンですね。で二つ目がこれも比較的最近ご紹介したシャカというサンダルですよね。このサンダルはねやっぱり一番身長漏れんちゃいます、背がこれめちゃくちゃ漏れるからね、まあ、レビューの時もナンパサンダルという風に言ったんですよ。男子女子ってねやっぱり背高い男子が好きやからね、こう1センチでも2センチを持っていこうぜということで、なんかモデルさんとかによったら180センチぐらいある人でもあえてこういうインソールの高いやつを履いてね190ぐらいで持っていく人もおるらしいんですよ。だからメンズはね背が高いことは七難隠しって言って、もう悪いところがとにかく隠れますので、もう背は持ってくださいと、まあ、森に持って持っちゃってくださいって僕言い続けてると思うんでね、そういったメンズの味方をしてくれるようなサンダルですよね。ただサンダルにしては脱ぎ履きめちゃしづらい、ちょっと軽く出かけようかなと思ってこれ履こうと思って、ああこれ脱ぎ履きめんどくさいやもうええわと思ってちゃうやつ履いちゃうっていうのはまああるあるかなと思いますわ。ほんで次がこれですよね、キーンのヨギ。もうこれは僕持ってるサンダルの中で一番頑丈、どれぐらい頑丈かというとなんかガンダムみたいな感じ、もうロボットかないうぐらい頑丈やから守られてる感半端ないんですけど、その代わり硬いよね、やっぱり歩いててもちょっと疲れるよねっていう感じがするし、慣れるまではなんか履かされてる感というか、なんか歩かされてる感がめちゃくちゃあるんですよ。で慣れたら多分そんなことないやろうけど、それに慣れてないから、僕いつもクッション性いいやつが多いからね、これに慣れる前に履いてて違和感しか感じひんから履くのやめたってなっちゃうんですけど、まあ、これがねキーンのヨギでさ、まあ、これもほんまに定番なんで何足も買うよっていう方がいらっしゃったりするらしいし、やっぱ足元守られてるからキャンプの人とかいいんかもしれんね。でまあキャンプの時はね別に身長盛る必要ないから、キャンプ言うたって周り見たっておじさんばっかりやからね、別に身長持ったかっていいこと何もないから、まあ、こういう時はね足守られてる方がいいでしょうというような感じですよね。ほんで次のサンダルがこちらダナーのサンダル。これが多分一番値段安いかな、5000円ぐらい、ちょうど樋口さん1人分なんですよ。樋口さんを出すだけでこれがもらえると、だから別名樋口サンダルと呼ったりもするんですけども、そういったサンダルでね、まあ、一番簡易的っちゃ簡易的です。これ一応どういう用途で使ってるかというと、今この事務所用というか撮影部屋用の嫁のサンダルなんですね。だから嫁が普段は履いてはいてるんですけども、僕もたまにね間違えて履いたりすることありますけども、まあまあ可もなく不可もなく、一番最初に手にするんやったらコスパもいいしええんちゃうかなっていうのがこのサンダルですね。ほんで次がこれがですね手羽ですね。この手羽のサンダルはね、なんか手羽のマークないな、あったあったあった、この手羽のサンダル
サンダルはねよくよく見かけますが、確か日本の正規品やったら9000円ぐらいするんかな。やけど海外輸入みたいな感じの並行輸入のやつやったら5000円ぐらいで買えると思うんですけど、僕それでね購入したんで全然問題ないんですけど、まあ、これはもう本番定番中の定番ですよね。確かね僕はポップアップした時の視聴者さんもこれ履いてて、これめっちゃいいですねって女性の方言ってはったんですけど、これはね男女とも履けるんでね、こうカップルで一緒に履こうぜとか、あとアベックで一緒に履こうぜとか、あと女子と一緒に履こうぜなんて言ったりするっていうのが、まあ、このサンダルですよね。ユニセックスですからね。そしてこれ激渋レインボーサンダル、もうめちゃくちゃ経年変化出てますやんと。もともとここの色ですよ全部がね。だけどこの、まあ、汗染みとかもう経年変化ですね、履きまくってるからどんどん色の変化がしてきてるんですけど、まあ、汚いっていう方はちょっと許してくださいよ、ちょっと飛ばしてもらってもいいんですけども、足のね油とかもやっぱりあるから、そんなんとかでこうどんどん色が変わってきてるんですけど、まあ、これがレインボーサンダルですね。そして次がウーホスのサンダルです。これはさっき見てもらったダナーのやつにちょっと似てるんかな。こんな感じでちょっと似てますね。もう作りとかもほぼほぼ似たような感じなんですけども、まあ、ダナーよりもうワンランク上の履き心地、柔らかさっていうんかな、履いててこう楽ちんな感じがするので、もうこれはね今となってはもう正直言いますけども、手放したら足めっちゃしんどい。だから撮影部屋でもこれ使ってるし、家でもこれのブラックを使ってるんですけども、これがない人生でも考えられへんぐらいめちゃくちゃええからね。まあこの時点でもう3足のうちの1足バレましたけど、まあめちゃくちゃええでって感じですわ。だからぜひ部屋用に履いてほしいっていうのがまあこれ一つで、ラストがこれ今手元にないんですけど、まあ僕ほぼ履いてないからね、ホカオネオネオのサンダルです。これ嫁が基本的に履いてるからね、もう僕全然履いてへんから一応まあ持ってはいてるんですけど、まあこちらが8足ということになっております。はい、ということで以上貼ってみてもらったんですけど、まあメンズがねとりあえず買おうかなと思ったら大体この辺だと思うんですよ。もうほとんどこの辺から、じゃあどれにしようかなと思うんですけど、いやいやこれにしてくださいと、もう僕ちゃん言いますけども、これの3つさえ持ってればほんまに安心して来年の夏を迎えれますし、安心して彼女とデートができますので、まあ、こちらの3足をねご紹介していこうじゃないかということになっています。まず1つ目言いますか。1つ目はもう分かりますよね。さっき僕がもう言っちゃったんですけど、こちらウーホスのサンダル、これに関してはねどういったサンダルかというと、もうこれはリカバリーサンダルといって、まあ、とにかくスポーツ選手とかがスポーツ終わった後に履く用のサンダル、要は足をケアしてくれるサンダル。ほなこれ家で履くやないかいってことで、家で履くしかないんですよ。もちろん外で履いてはる方もいらっしゃるけど もう僕はとにかく言います、このウーホスはとにかく部屋で履いてほしいよと。もう疲れた足元癒したってほしいよと。皆さんね一日何回も歩いてね、ほんまに疲れてあると思うんですよ。そういった時にねこう家帰った瞬間にふわふわの履き心地に包まれてくださいなと。そうやって一日を終わらせてくださいよと。一日の始まりもベッドからパッて出た時にこのウーホスのサンダル履くことによって、ふかふかしながらよっしゃ今日も頑張ろうかと。最近ちょっと四十肩で肩上がりづらなってきたけども、まあ、そんなこと言いながらでもちょっと前向いて頑張っていこうやないかって思えるようなサンダルっていうのがこのウーホスなんですよ。だからまあこれはねぜひぜひ買ってほしい。で家用として使ってほしい。で10代とか一人暮らしして初めての、それは大学生とかやったらね、あのベタベタのサンダルとか、むしろサンダルとか履かんでいいと思うんですけど、大人でしょと、せめてサンダル履いてくださいよと。でサンダルもただ履くサンダルじゃなくて自分を楽にするサンダルを履いてくださいよということでね、まあ、これのウーホスをおすすめさせていただきました。ちなみにウーホスさんからは1円ももらっておりませんと。でいつも言ってますが、ウーホスさん早く案件をくださいというところでお話をしてきました。で2つ目のサンダルが何かというとね、こちらのレインボーサンダルになります。で、まあ、このサンダルってねやっぱりさっきと形状が若干違うでしょ。こういったスライド式 の足突っ込むだけのサンダルって靴下履いてる状態でも履けるんですよ。ただこういったビーチサンダル系っていうのも実は健康に良かったりするらしくて、こう指全体でねギュッてこう地面を掴む感覚っていうのがやっぱりこういうビーチサンダル系って必要らしいんですよ。だから健康面的に考えてもそうやし、で僕の視聴者の方やったらこう使えば使うだけ味が出てきたりね、使えば使うだけ自分のものになっていく感覚って多分お好きやと思うんですよね。やったらもうこのレインボーサンダルってめちゃくちゃ分かりやすいんですよ。でこれ以外の有名なサンダルでアイランドスリッパーも結構有名やったと思うんですけど、それはねどっちかって言ったら経年変化を楽しむっていうようなサンダルじゃないんかなって僕個人的には思ってるんですけど、このレインボーサンダルは思いっきり経年変化楽しめるので、もうどんどん手入れなしでもう履くだけでも水濡れても関係ない、もうどんどん履いていったら勝手にこうなりますんで、まあこういうね、あ一緒に年取れたなと。確かに俺これ買ったんって3年前やったよなって、まあ僕これ思い出あるんですよ。ハワイで買ったんですけど、皆さんそれぞれ思い出あると思うので、あこの時って前の彼女と付き合っとったなとかね、あこの時って今の奥さんと付き合ってたけど二股しとったなとかね、いろんな思い出多分あるじゃないですか男の方やったら。でそういう時の思い出として使ってほしいななんて思うので、まあ、こういったビーチサンダルタイプはいるので2つ目ということになってました。じゃあ次3つ目ね、どれ本来最終的には3つ目なんですのというと、やっぱりこれなんですよね。テバのサンダルで、こういったねスポーツサンダルってやっぱりなんだかんだ最近のこのアウトドアブーム、昨今のアウトドアブームにはもう必需品なんですよ。っていうのもね、これで一応3つのタイプをコンプリートできるでしょ。
しょ。こういったビーチサンダル系のタイプも言ったし、こういったスライド系のねサンダルも言ったけども、やっぱりサンダルでもちょっと動く時とかちょっと走ったりする可能性もあるっていうところには、まあ、こういったね手羽のやつ履いておけばバーベキューもこれやったらいけるし、アウトドアもいけるし、でそれ以外にやったらこう私服でね、ショーツとか履きある方とかやったら、こういったね僕が今履いてるようなショーツにスパーンって合わせちゃってね、こういう履き方もできたりするので私服でも履けるんですよ。なのでまあこれはね3つ目でおすすめかなと思います。でまあ私服だけで履きたいとかって言ってくると、やっぱこういったビルケンとかは強いんですけど、いかんせん履き心地がね足痛えんよ、もう年やから足の裏のところがもう筋肉カチコチになってるから痛えんよって言ってね、次の日のふくらはぎがバキバキに筋肉痛になってるってこと皆さんあると思いますので、まあ、僕が今回紹介したこのテバもそうやし、ウーホスもそうやし、レインボーサンダルもそう、とにかく履き心地はいい方なんですよね。で逆に他はなんで入ってこへんかったんて、まあ、特に聞かれるかなと思うのがこのビルケンかなと思うんですよね。ビルケンってほんまに僕が視聴者の方にアンケート取らせてもらった中でもう最も人気あったんですよ。一番人気あったのこれなんですけど、じゃあなんで入ってこへんかったんっていうと、もう圧倒的な足の疲労感、これってまあ慣れちゃえば普通かもしれんけど、やっぱり他に今紹介した3足履き心地いいのにこれだけやっぱしんどいってなったら、どうしても履かんくなってくると思うんですよね。で僕も適当なこと言われへんから結構念入りに履いたんですよ。それこそ丸1ヶ月間ずっと履き続けた結果、ちょっと足疲れるっていうのもそうやし、あとそれ以外にやったら靴下履いた状態で履くことはできるんですよ。このスライダーができるんやけども、この裏のねコルクの部分っていうか、この革のスウェードの部分色移りするんですよね。だから白の靴下履くとなんかね足のぐらい茶色になってるんですよ。あれ俺うんこでも踏んだんかなとかって思ったりするけど、いやうんこ踏む前に俺靴履いてたよなと思ったらね、あビルケのうんこかと思ってね、ちょっとねこの色移りだけだと気になったんでね、まあそれはちょっとどうかなというところと、もちろんシャカっていうのもねいいかなと思うんですけど、やっぱりこのレビューの時も言いましたけども、テバの方はベルトを緩めることなく足を突っ込めれるんですよね。スリッポンみたいな感じでパーンって履けるんやけども、このテバの方に関してはそれができないから、いちいちこのベルトを外して緩めて入れて止める、で脱ぐ時も外して緩めて脱ぐっていう、この動作がもう僕にとってはめちゃくちゃ邪魔くさい。こういうのきっちりしてはる方はね、いや全然そんな普通やんか、あとサンダル履くんやとスポーツサンダルってそんなもんですよねなんて言ったりすると思うんですけど、僕はちょっとねそれがめんどくさかったんで、この3つをご紹介させていただいたというのが今日の流れというふうになっております。まあ、これが今2021年完全版のサンダルのおすすめトップ3、まあ、また来年になったらね変わるかもしれませんが、まあちょっと夏が終わり気味なんですけどもね、まあ、今のうちにもしかしたらセールかかってたら安く買っとこうかなとかね、来年に向けてちょっと予備知識入れとこうかななんてね思っていただければ嬉しいなというふうに思います。ということで本日はですね、メンズサンダルはこの3つだけでいいをご紹介させていただきました。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。